ですよ。若干やっぱりずれてますね。よいしょよいしょ。これどっちを信じるかなんですけど、まあチョンの方を動画が普通すぎる。このままやと何のアクシデントもなく終わってしまう。もうガンガンついてるのを使います。見えない部分は別にこんな木材でいいと思います。立派な木なんで、そういうの磨いたら再生します。
手工艺上面，不出手力，这样非常好。